ご飯ご飯と何か食べるます。いただきます。おー、ちょっとこうか。麦飯水。ところでお主たちが住んでおったふもとの世とはどのようなところなのじゃ。わざわざ語るほどいいもんじゃねえ。そうかそうか、さぞ暗くジメジメしとしてカビ臭いのであろうな。どっかの洞窟じゃないか。ふもとの山ももともとは美しいところでござりまするが、長きにわたる戦と飢饉により今では国は縮れ乱れております。戦国時代の時だったのかな。戦と飢饉か、頂きのように住む足でも聞いたことはくらいはあるぞ。しかし不作の時にまで殺し合うというは、人のことはみんなそのように頭が悪いのか。あ、こったんねえのはどっちだか。不足だからこそあるところから取りに行くんでねが、植えたから奪うのか奪われたら植えるのか、それもはや誰にもわかりません。まあ確かになんか最初の動画のところでは田植えもんがみんなを助けていったって感じだったもんね。フォロモス、光の体重を磨ります。まあ海外だからね。さて、ごちそうさまでした。満腹15。朝まで休むか。おお、何やら力が湧いてきたぞ。新しい武器を覚えられたようですな。そうか、稲があるほどある程度育つと技が覚えられるということか。おそらく稲の育ち方に応じて習得できる技が変わることでしょう。それが大抵の宝珠神のありようにございます。大抵のとはどんな柱を持っていないぞ。お気をつけなさいませ。武器は装備せねば使えませんぞ。あー、そういう感じね。これはむちゃくちゃに振り回して、こっち同感にして丸にしよっか。意外とね、ボタン操作細かいから大変なんだよね。同感抜きもさ、意外と丸ボタンそれなりに押しとかないと、ってか十字キーを一回離さないといけないんで、それが意外とシビア。さあ、鍛冶屋に行って預けるだけ預けてという感じか。いや、マジでのんびり。なんか作るかや。特にはないから、やっぱ同行席だね。この辺りいるね。赤がね。40なんだよ。粘土と鉄鉱石か。あ、でも粘土と鉄鉱石さえ集めれば攻撃力40の方が手に入ると。ないね。よし、深部ね。このさ、敵の強さ2っていうのがさ、いまいちどういう表現かが分かんないんだよね。格が2ってことか、僕の場合は。あー、ほう。え、あったの。あったの。そうか、宝があるときに表示が出ると砲眼力、もう顔すら出てね。よし、じゃあこれでちょっとやってみようか。ね、入り口だよね。もう、はい、
っちゃうよね、入ってしまうよね。さあリベンジ。これだけ攻撃してこんだけ。問題はさ、どうやって。ひるませるかなんだよね。くい。いけそうなんだけどな。なるほど、それはキャンセル入るのか。ダメ、倒れないね、なかなかね。ほい、やぶない、やぶない、もう一撃だからね、あとね。はい。あー、つえー。はー無理。背後が弱点か。痛いよお前ら。うさぎさん特に弓持ち飛べ。
ゃパリ聞いたよっしゃパリ決まった。どうじゃ図体だけどデクの棒よ。はあ、よりになる前でよかった。しかしこのデカブズ、この狭い部屋のどこに隠れておったんじゃ。我らが扉を開くのを見て後をつけてきたのでございましょう。しかしこやつらが身につけている武具はいささか出来が良すぎるな。あ、確かにね。この閉ざされた島にあって果たしてどのようにこれらを手にしたのか、言われてみれば妙な気もするが、それよりもわしはろうして、開けた扉の先はこのような空き部屋があることの方が勝手に言っておらんぞ。なんかいたのかな、このやり場のない怒りどこにぶつければ。ん、思考を見つけた。おお、よろしゅうございました。これ肩慣らしなの。あの鎧ちょっと剥ぎ取ってからさ、回収しようよ。あー、これは疲れるね。そしたら腐るんだったらゲットしてそのまま一回預けに行く方がいいのか、倒したりとかクリアした場合ね。世知辛いな。意外とあの強いなと思って倒してたけど、いやー、お、すごい、いつの間にか稲がだいぶ伸びてきてる。豊作なるかな。こっちではない。よし、飯にしよう飯。オッケー。なるほど。白星じゃな。あれ、へえ。肉取ってきたよ。やあ、保存食はそういうことか。何か食べるますか。納豆。ああ、豆は腐ったからね、そういうことね。家の中クモもいない。いた。さあ遊戯、いただきます。鬼どもの気配が薄れましたな。ひとえにさてな様の尽力の卵です。めっちゃ頑張ってボス倒したよ。おいおいぞ、わしを褒めをたたえよそろそろ森攻めを考えるべきやもしれませぬと。あっちの森か、あっちがどっちか分かりますが、いやさようでございますと。この周辺の野に加え東に広がる森を抑えれば島で暮らすにあたり必要なものはおおよそ揃いましょう。ほう、むむ、わしはあくまで働きたくはないが、食うには困る生活だけは出しなければの。悩ましい話にござりますな。あ、今回ボスも倒したからね、豪勢に飯は食いたいね。お主は食いすぎなんじゃ、もっと控えよ。むはあの体のなりじゃね。治癒強化、朝まで休もう。さあさあ、朝になりました。ん？なんか今もうちょいなんだよね。さあ、タニシとかをね。タニシはなんか余計な虫食ってくれるんだっけ。いや、じゃあこの組み取りじゃなくて、意外とね、害虫駆除にこの辺りいるからね。
材料渡して、なんか作るかや。みかげの大剣の、鉄鉱石いるよね。銅鉱石じゃないもんね。そしたらこれ作って変えよう。虎鉄を御影採掘の達人。ああいいね、これはありがたい。よし、お、なんかイベント。神様ちょべっといいですか。はい、終わり。背中のところをくっつけてたから縫つけました。裁縫得意なんだね。あ、へえ。織り機があれば一から着物を織れる剣と思う。へえ、そんなにあるのか。そうね、都から持ってきた分だけだからね。織り機をどうにかしてやろう。小屋も欲しいな。そうだよね。はい、石材。さっき作らなければよかったな。良質な菓子ってなんだ。初めてのアイテム出てきたね、ここに来て。羽しめじの森、教授の泉。多分こっち行くと手に入るのかな。だね、あるから行こう。ちょっとね、初稲刈りまではしたいからね。あ、アイテムがあるよーの合図か。よし、ありがとうさん。ちょっと待った、なんか変なのがある。やばいやばい。ちょっとさあ、スズメさんちょっと強くない？スズメさん。さあ、多分稲刈りがもうちょいしたら始まると思うんだよな。このゲームはあれだね、なんだかんだ裏ではできないゲームだよね。いろんなゲームやったけど、ここまで裏でできないのも珍しい。何か食べるますか。さ、食べよう。いただきます。さあ、これで夏も終わりと。うん、代わりを持って。お、はい、どうぞ。足を揉め。はっ。なんでって、お主らにとっては神なわけじゃろ。当然であろう。まあ当然じゃ。まあ、神様が偉いか。それはじゃな。よし、たまじいから申せ。人の心身があってこそわしら神に神義が宿るのじゃ。神を神として羨まねば、お主らもその利益にはありつけぬぞ。お互い様でねえか。そうだね。まあ威厳は確かにないよね。なんか急に真面目な話になったね。
まあ、ヤナトの人はどのように小さく短いものであっても神を見出し恐れを敬うのだと。あんなってまあまあまあ、なかなか言葉はうまいよね。わしら神という身分に諸書あぐらを書いてあったのを知れませんなと。これは初心に立ち返り人が謝るあしたる姿を見せていくことにしましょう。かわやかわや逃げたな。ごちそうさんでございました。食べ物がだいぶこう立派なものになってきてるね。さあ朝まで休もう。先に入って稲穂やっと来たね。格が4に上がった。ん？あ、ん？どうした？カイマル。またか。引っ転んだけれどもこう泣かれると結衣が好かねえ気持ちもわかる。しずね、男なら本意なことのくらい泣くな。もう喋れねえ。めんどくせえ。まあ、確かに勝手に転んで泣いただけだけどね。さあカイマルも大丈夫ですと。ウーヒック、カイマルほんとちっちゃいよね。調べる。出水。あー、水がいるのか。まだだね。まだ垂れるまではないと。はい、水入れる。ちょっと待ってね、水の量がいまいち。ほい、足首程度か。もうちょい入れよう。こんなものかな。どう？そうだね、これでだいぶ。じゃあ秋の終わり頃か。